ていうような感じで、あーこれ何回も現れるけど、これはストーカーじゃないねん。ちゃんと定義しっぱいが、こんなストーキング行為ちゃうから、ね。でしょ？さて、今から言う内容もストーキング行為ではね。安倍晋三首相の奥様である安倍昭恵さんから2度にわたり申していただいていた、昭恵さんに協力してほしいっていうお申し出に対して、やっと、まともなご返事ができる状態に達しました。ただし、昭恵さんにだけ協力する形ではもちろんないですけど、ただ今、昭恵さんが首相夫人である限りにおいて、その範囲内でもちろん協力はできますよ。安倍晋三さんが首相でなくなったら、もう協力はできない。ね。わかりやすいな。